皆様、アニョッスです。今回はこのメンバー。突然ですがクイズです。Google で検索すると、めっちゃたくさんホームページが出てきます。その数をヒット数って言うんだけど、美味しいラーメンと美味しいカレー、どっちのがヒット数多いでしょうか？ちょっと興味あることと関係あるんで、考えてもらえると嬉しいです。どっちも多そうね。はい、正解はこれよ。ラーメン、2630万件、カレー、2300万件。僅差でラーメンの勝ち、皆様、当たりましたか？それにしてもすごい数。さあ、本日やるのは Wii の隠れた名作。その名も安藤検索だぜ。この検索システムを使って、クイズバトルするもんだ。じゃあ早速やってこう。はい、始まりました。視聴者の皆様も、一緒に答えを考えながらご覧いただくと、より楽しめるかと。私たちもあーだこーだ言いながら問題挑戦するよ。まずは軽く説明から。それでは検索についてご説明します。インターネットで検索すると、その言葉が載っているホームページを集めてきます。この、検索した言葉が載っているホームページの数を、ヒット数と言います。このゲームは、ヒット数の多さを競い合うゲームです。試しに遊んでみましょう。さあ、早速問題だぜ。恋愛事情、当てたも同然だな。みんな、主が選んでない方選ぼうな。先生と先輩との恋、どっちのがネットにたくさんあるのか。これ難しいわね。どっちのがネットで相談とかしてる数が多いのか。こんなん、先輩に決まっておろう。なんで？だってこれまでおっさんおばさん先生ばっかだったもん。じゃあ正解は先生だな。塾の先生とかは、大学生アルバイト多いし、結構あるかも。さあどっちだ？際どい勝負だ。やっぱりな。どんまい、よく考えて選ぼう。のう、世間はこんな乱れていたのか。そうよ、よく考えて選びなさい。先生が先輩の2倍以上。まあ子供の頃って、結構年上が魅力的に映るんですよね。お、高橋言った通り塾の先生。スポーツクラブの先生だと。そんなのありか。私、先生になることに決めた。動機がわかりやすすぎるぞ。ほい、ツッコミ私の役目。霊夢のボケを取るな。なんか怒ってる。はい、次の問題だよ。今度はメール対電話よ。電話したら、間違い電話。電話ならまだいい。間違いメールだとしたんだぞ。やばい、こいつら2回は持ってかれる。け。こんなんどっちでもいいもん。いじけんな。霊夢がメール選んでやったぜ。きっとメールで告白ってどう思います？っていう相談が多いに違いない。違ったな。こんなんわかるか？主チャンネルチーム、惨敗中。皆さんはどうですか？予想当たってます？しまった、霊夢は勘違いしていた。あくまで検索ワードは、何々で告白しました。間違いメールだと、間違ったかどうか気づかないよね。メール転送されたりしたら、外歩けないな。メールで告白ってどう思いますか？じゃなかった。あいつらのせいで私らの話タイミングが。この数が同じなら、日本は平和だったけどね。世の中そんなに甘くありませんよ。やばい、だんだんムカついてきたぞ。数同じなら平和って、はい、今日最後の問題です。告白したい、されたい、どっちが？お、初の正解。圧倒的に告白したいの方が多いのね。さあ理由は？されたいわな、なるしよね。なるほどね。こんなに告白したい人がいるんだったら、待ってたらええやん。誰もお前に告白するとは言うとらん。ちょっとみんな焦っていた。なぜなら主チャンネルの醍醐味、ボケ&ツッコミを完全に乗っ取られていたからである。ちょっとチビロボーだまりって感じのゲームだぜ。今後もちょいちょいやっていく予定。あのうるさいの、吹き出しボイスっていうのね。よろしくお願いします。はい、なおすすめです。うるさいわ。のアドバイスは任せてください。この時みんな思っていた。最悪私たちのトークが滑っても、こいつらに任せとけば問題ないと。
それを言うんじゃない。だって、この子たち面白いんだもん。まあゲームのおすすめ設定には逆らえないわよね。そしてこのヒント機能、どっかのクイズ番組みたいだな。この他にも、いろんなゲームがあるみたいなんで、またやっていきますね。じゃあ今日はこの辺で。